日本は超高齢社会を迎え、2025年には人口の3人に1人が65歳以上と言われています。団塊世代すべての人が後期高齢者となるため、2025年介護問題はより深刻となるでしょう。また核家族化に伴い単身高齢者や老老介護者も増加。認知症を患う人は700万人を超えると推計されます。今後は私たちにとっても介護は人事ではなくなります。ヘルパーもみんなね、ね、ヘルパーのみんなもほら、おかみさんのことをみんな思ってたからね、代表してね、言葉かけときますね。こうボランティアでしんどい時とかないですか？こう私、ボランティアは楽しむからやれるのがボランティアと思ってる。喫茶店出てきて、思ったらしいとったり、体が持つまでは、このボランティア活動はやっていくつもりでおります。ボロボロになろうが、この活動はやめるわけはないと思います。ただ次の世代につなぐために、若い人たちにつなげるように活動ができたらいいなというふうに頑張ってやっていくというふうに考えています。よろしく。はい、自分らみんな一人になったあれがよう分かり合うっていうか、お互いに分かるさかいな、ほんでよく助け合うっていうか、そんな、あれができてくるわけよ。全部つなげていきましょう、ね、皆さんいただきます。いただきます。お姉ちゃんの親は誰の誰の親？あんたの、私のあんたの親あっちゃいらんか。ここにおれへんで。あ、ほうか。へえ、ここにおれへんな。ほな、あんたの親は？私の親、遠いかしてめえへんな。めえへんやろ、私も遠いかしてめえへんもん。一緒やな。一緒や、一緒や。Yeah!
傷だ。